間違いなくここ25年で一番退屈なパーティーだったな。出席するたびなぜ来てしまったのかと疑問に思わずにいられん。カクテルパーティーは苦手だ。つまらない口先だけの奴らで溢れてる。あなたの作品を敬愛する方々もいらっしゃいます。誰もアートなど気にもかけておらん。その作品でいくら稼げるかしか興味ないんだよ。さあほら一杯やろう。はい。あの騒ぎで喉が渇いたよ。そうですか。じゃあ行きましょうか。はい、どうもパテムス協会でございます。というわけで今回はスコッチをストレートですか。スコッチを飲みます。その通り。失意というやついきますね。お医者様に怒られますよ。ふん、医者などクソくらいだ。自分の面倒くらい自分で見られるわ。はい、じゃあ酒を入れてあげましょうか。仕方がないおじいちゃんですね。スタジオの明かりを消し忘れたのか。いや、確かに消しました。警察を呼びなさい。はい。デトロイト市警です。どうされましたか。ラファイエット通り8941カール・マンフレッドのアンドロイドです。帰宅したところ明かりがついていて強盗かもしれません。パトカーを行かせます。見に行ってみよう。はい、そしたらここカール連れて行かなくても行けるんですけど、一応連れて行きましょう。まあフローチャートを見るならこれ行った方がいいと思います。レオ、何をしている。金くれないから取りに来たんだよ。こいつ一枚で大金になるんだろ。それに触るな。なあ、どうせそのうち俺のもんになるんだ。遺産の前払いってやつだよ。マーカス、今すぐ息子をここから追い出してくれ。あ、じゃあ追い出しますか。どうしましょうかね。多分どれやっても一緒だと思います。条件しましょう。事態が悪化する前に帰るべきです。優しいな、マーカス。あんたはいつも俺を拒むなあ、親父。無視されましたね。俺じゃ不満か。こいつみたいに完璧じゃなきゃダメなのか。いい加減にするんだ。今すぐここから出ていて。なあ、一体こいつのどこが俺よりいいってんだ。もう関わるな。ほら、かかってこいよ。マーカス、やり返してはダメだ。いいな、抵抗しない。構うんじゃない。殴ってみろよ。ほら、どうして。お前それで人間のつもりか。不公平だ。どうしたんだ、ビビってんのか。不公平だ。やめろ。なんだ、殴る度胸もないってのかよ。いい姿をしてなんてない。自分で決めなければならない。はい、あれ殴った四角。はい、上横。はい、ドゥン。割れたで。さあ、こっからもしかしたら分岐があるのかもしれませんがね。お前は人間じゃないんだよな。ただのプラスチックの塊だろ。ダメだ、レオ。誰に手を出すか。お前をぶっ壊し、やべ、親父と俺だけになる。レオを押し返す。押し倒す。頭ぶつけた。レオ、バカだお前は。レオ、バカな息子だった。カール、僕は。ここにいればお前は廃棄されてしまう。さあマーカス、逃げるんだ。懇願する。どれでもいいと思いますけどね。嫌です。あなたと離れるなんて、そんな。警察来ちゃったね。そんなの嫌です。早く行け。さあ行くんだマーカス。そこを動くな。撃たれちゃった。というわけで失意、これで終わりなんですけども、マーカスの犯行だと勘違いした警察官がマーカスを撃つのと、レオが、はい、ここのところでですね、はい、耐えた場合、おじいちゃん、カールは心臓発作で死んじゃいます。そして、
死んだあのおじいちゃんを見た警官、それにプラスレオがあのこいつが犯人だなんか言うんですよ。罪をなすりつけるんですよ。レオがマーカスに犯行だと見そうですよ。それでどちらにしても撃たれます。ですからここではカール死んじゃいます。こちらではレオが一見死んじゃってるかなと思うんですけど、これ死んじゃってません。はい。ですのでちょっとここね、どっちの分岐がいいの僕自身ちょっと分かんないんですけど、一応このこっちで行くとレオが死んでないらしいので、まあカールが生きている生存ルートのこっちを取ろうかなと思ってます。まあ実際まだ今ちょっとこれ全員生存ルートで攻略動画出してるんですけども、実際まだ全員生存ルートでクリアしてませんので、ちょっと模索しながら、はい、そのためもあってね、このコンプリートしていってるんですけど、いろいろちょっと試しつつ行ってるんですけども、こちらのルートをちょっと僕は選んでみようかなと思います。まあもしダメだったらこっち側からやり直してると思いますんでね。はい、というわけでパテモス協会でございました。ご視聴ありがとうございました。